キーボードで文字を打っているような動画の作り方。画像をピンチアウトして拡大しておきましょう。テキストを追加します。文字の最後に縦棒をつけておきます。位置を決めます。文字をコピーします。文字を分割します。最初の一文字と最後の縦棒以外を消します。下の文字に重ねます。これをすべての文字で繰り返します。下の文字を消します。